渋谷区と日本将棋連盟が伝統文化の発展と地域の魅力向上のための相互協力に関する協定を締結しました。渋谷区千駄ヶ谷に日本将棋会館があることから、渋谷区では将棋を通じた青少年の育成に力を入れてきました。将棋連盟とですね、渋谷区が協定を結びます。その内容は伝統文化の発展および地域の魅力向上のため総協力によるということになります。これからさらに、国際都市としてこの町が発展していく中でですね、日本の伝統文化をしっかり見つめ直していく、またある意味地域の資産ですから、将棋連盟さんとしっかりと、この協定を機にですね、さらに、強く、いろんな事業をやっていきたい、将棋の町として、渋谷区がですね、すぐに連想されるような、将棋の町イコール渋谷区というふうに思っていただけるような、将来、そういったことを目指してですね、一緒に前に進んでいきたいなというふうに思っております。近年はですね、特に将棋界もまたご注目いただいているということもございまして、今回ですね、より一層、渋谷区様と、地域密着で、よりですね、いろいろなことをやっていきたいということもございまして、新たな気持ちで締結をさせていただきました。将棋を使っていただいてですね、ぜひ市民活動の事情として寄与できればというふうに思っております。今後ふるさと納税での活用や新しくできる公園に将棋をテーマにしたものを作るなどの検討が進められているということです。